ああ、なんでてめえがここに嫌がんだ、タキオン。君らしからぬ非論理的な問いだな、シャカール君。学園生徒である私が敷地内にいる。それのどこに疑問を挟む余地が？し、そうじゃねえ。てめえは今日の選抜レースに出てるはずじゃねえのかって話だよ。まあそうカリカリするなよ。セロトニンが足りていないのかい？答えは簡単。必要がないと判断したからだ。私の意図と選抜レースの目的は残念ながら合致していないんだよ。それに以前参加した折には散々な目にあったからね。キャベツに群がるモルモットのようにトレーナーがわらわらと。そりゃそんだけてめえの走りに見せられたんだろう。だが彼らの提示するスケジュールには無駄が多くてね。貴重な研究時間をドブに捨てるというのはさすがにいただけない。トレーナーが馬娘を彼らの価値基準に当てはめ判断するように我々馬娘にも選別の権利がある。そうだろう？わったわった、もういいよ、知るか、好き勝手サボってろ。けどな、実験実験で授業にもまともに出ねえ、選抜レースにも出ねえ、スカウトも受けねえ、当然デビューもしねえ。てめえの学園での立場そろそろやべえぞ。ふん、知るか、好き勝手やれと言いつつも忠告していく。相変わらず愉快だな、シャカール君。